前の切り抜き効果音とか足りてない。ショート、そんなみんな効果音入れてるか、スマブラの切り抜きの人も。そんなみんな効果音入れてねえべ。スマブラの切り抜き動画見てみよう。スーパーで買う高い肉が一番美味しいのはガチです。変に焼肉行くぐらいなら、スーパーで。BGM つけてるけど、VTuber の切り抜き見る。視聴者に忖度された桜ニコは。結構 VTuber の切り抜きクオリティ高いからね。字幕の色途中で変えてんのは、普通にすごいと思う。もう字幕おかしいが別に普通ショートに効果音って入れねえんだよ、みんな。